私はこれもダメ先輩に心配してたかしら。いやいや鏡をよく見てみよう。人をただの横の方が見たいけれども私なんて認めない。お手ぶパンツの上のおかんでるお肉きっと目のさ赤くなの。違った鏡に映った姿は偽物。この顔があればプロフィールだ。いやいや違うわそうじゃないわ。私のそうなの中についてた何しても何かは脂肪じゃないからね。朝食はバナナだけ定番バナナないよ。正直全然食べた気しない。ゴミ目標は毎日1日1年。初めて5分で疲れちゃったわ。お昼は食べていい好きなもの食べていい。おやつは我慢しようバナナは OK か。晩ご飯こんにゃくでカロリートマトみたいにこんなもんでやってても気がしない。